もそもこのところに現れたるは相馬の小次郎平の正門が娘さつき姫と申す者にて候忌まわしき天領の身を我らは一族平の貞盛また河原の東太公と藤原の秀里のために父正門は永遠なき最後遂げたりさればその恨み晴らさんぞと日頃より信心得たすき船の宮代に三七21日の案をかけ迎えし今宵は満々なりさればこれよりは船の宮代へと身を急ぎ身辺なら高なる妖術を預からばやぞとは思うなり
そもこのところに住み出たる者は都において陰陽の霊術をもって帝に仕え立て祀る親の中将光国。またこれなるは山城の三成と申す者にて候。さればこの度下総の国は相馬の城に平野正門が娘さつき姫なる者新兵不可思議なる妖術を身につけ多くの手下を従え朝廷に背くことを数知れずよってこれを成敗せよとの直命なればこれよりは下総の国は相馬の城を指し急がばやぞと思うなり心へ申して候。
る我ら両名は滝夜叉姫殿に仕え申す夜叉丸またくも丸と申す者なりさればこの度都より親の中将光国が大主征伐のためこれなる相馬のうちに立ち向かったと聞き及びてそうらえばこの吉を主に権上つかまつるべく道をばせきせき急がんぞと思うなり。いかにお主に軍上申して候。軍上何事にせや候。さればこの度都より親の中将光国が大主征伐のためこれなる相馬のうちに立ち向かったと聞き及びたり。なんと親の中将光国が寄せ前にばかりに来ると申すか。いやいかにも。いかによしゃばるにかもまるよ。やばや合戦のようにないたしそれや。これたり。
竹畑やしなやかざいとんのりこまん。何だけはしゃよ空洞切りたまわれ。あれこそは親の中将を見つくになり、我なんに成敗するとの直命により、これまでがかりこしたり、さればなんの神明打ちとどめんこといや、ただいまのことなり。何親の中将を見つくによくと聞け。あなんと何時我成敗にもかり入りくるとは肩払いいたし、おんねひにいるんのつむし、つむしとはいやなんちらはことに。あなんと駅船の神よりさぬかりたるようですをもって、七正門の恨み晴らしてくれぬ。あれは勝負。
取られしかあいかにも悪なる絵はぜひまし槍やさとなりて命の続く限りいやただか
滝夜叉も成敗達者なれば急ぎ都へと立ち返らん。はい、ありがとう。